チェルシーの朝はカナダのシンガーソングライタージョニー・ミッチェルが作詞作曲した楽曲。ミッチェル自身のバージョンは1969年に発表された。チェルシーの街並み本作品は1967年にはすでに書き上げられていた。フォーク歌手のデイブ・バン・ロンクが同年に発表したアルバムデイブ・ファン、ロンクザ・ハドソン・ダスターズに収録されている。 翌1968年6月、フェアポートコンベンションのデビューアルバム、フェアポートコンベンションに収録される。また同じ年に発表されたジェニファー・ウォーンズのデビューアルバム、I Can See Everything にも収録された。1969年4月、ジュディ・コリンズがシングルとして発表。コリンズのバージョンは、ビルボードのイージーリスニングチャートで25位を記録。 ビルボードホット100では78位を記録した。ここでようやく、ミッチェル自身が吹き込んだレコードが発表される。同年5月発売のセカンドアルバム、青春の光と影に収録された。グリーンライトサンデーのシングルとセルジオメンデスブラジル66のシングルが、ビルボードのイージーリスニングチャートでそれぞれ4位、21位を記録している。ありがとうございます。